疲れた時は電子レンジに頼りましょう。余ったタレも無駄なく2度美味しい明太釜玉うどん。やりたいことをただやるだけのだけチャンネル。まずめんつゆ2秒ぐらいをお皿に入れます。そしたら電子レンジで温めたうどんを入れて混ぜます。そこに生卵、明太子、海苔を2倍よく盛り付けようと思いを募らせたものの、そこそこの出来になってしまったところへごまを振りかけます。あとは思いのままにかき混ぜたら美味しく食べるだけ。食べ終わるとまだ幸せの時間は終わらせないよと言わんばかりにタレが余るので、ここにご飯を入れるだけで美味しい卵かけご飯の完成です。